最低3回は流れが変わるポイントがあるということか。しかし逆に言えば、一度流れを持ってかれるとそのクォーター上に戻すのは困難だ。両チーム無得点のままもうすぐ2分。このまま行くと第一クォーターはおそらく先取点を取った方が取る。まさかこの場面で3打つつもりかよ、ミドリマ。走っててください。来た、スリー。なんつうシュートだ。先制点はシュートだ。しまった。均衡が崩れた。これで流れはシュートだ。簡単に第一クォーターを取られると困ります。